ちょっと待っててね、ごめんね。ちょっと待って、水あげようかね、水。ごめんね、水あげるね。この辺がいいでしょう。もうわからんけど。わかった。ヘヌチー。はい、わかった。ちょっと待ってね。おやつあげようか。おやつね。あら、どうしたの？違うの？いらないの？
こうだっけ？あれこうだっけ？ね。ね。じゃ見てたね。ごめんね。待っててね。ごめんね。はい。なんかずれてる。こんな感じなのかわかんないけどさっぱりわかんない。こんな感じなのかわかんない。わかんないもん。ここにあれがなかった？いいんだ。これで合ってるのかわかんないけど、これ何これ？これは何？これ巻き上げる時のこれ紐なのかな？巻き上げてさ、こうするのかな？
ああ、はい、わかったわかった。これ次やろ。すげえいっぱいなんかロープだらけやん。本当にこれでいいのけ？美味しい。あ、朝日の丸エフ。あ、そういうこと。鬼山くん。あ、今日なんだ。ここにつけても似合うわ。これ見えるかな。ちょっと見えなかったかもしれない。